こっちから行った方がいいのか。片手とかいいな。はぁ、あ、あ、片か厳しいか。鈴鹿サーキの周辺は新しく店を出すとき結構よく出ますもんね。どっから入りゃいけるか、どこに取るのがいいかな。これ渡っちまうと、高架越えてしまうもんな。まあ、サーキット行くんだったら、これまま真っ直ぐですね。もう目と鼻の先ですからね、サーキット。こっち曲がった方がいいかな。どこかな。駅の案内もなんもねえからね、この辺り。よいしょ。まあ、ある意味車社会のメッカのど真ん前ですからね。鈴鹿サーキとかってその先にはホンダの工場がありますからね。駅の近くのはずないけどな。あった駅上になってんだ。どっから入れるのかな。鈴鹿サーキットの駅はさすがに来るの初めてだ。はあ、まあ観覧車がね、あの辺りに見えるあたりからね、ちょっとさせてもらったらいいですけど、まあ言うてまだこっから鈴鹿サーキットは距離はありますからね。歩いた歩いた。ホンダは結構電車の時間が微妙じゃね。どっから乗ればいいんだ。駅入り口どこ。だいぶ音はっきり聞こえますね、こっちやと。出たらこうアプリやとかレーサー御用達な感じのワコーズエンドレスとかあれ、ね、もうレーサーなら聞いたことあるよっていうね感じのところ。じゃあここ多分ガレージになってるでしょうね。やっぱ興味のいいはここで通方面はそこがいる。時間大丈夫かな。ふぅ、ポーよいしょ、着いた着いた。ここも駅前無料駐車場なのかな。特に案内が書いてないけど、よし、通方面で、どこまで行こうかな。一駅乗ってもう一発駅間散歩やるっていうのも手ですけどね。
案内が。この辺りもちょっとサーキットなやつ意識してますよね。この辺りのやつとかもね、ピットレーンの入り口のところみたいになってますもんね。ここもちょうどコントロールラインのデザインですもんね。で、次の時間が今が12時何分かな、51分、で13時3分、ああ10分ぐらいで来るわ、ね。危ない線路に降りないでください。撮り鉄やるんですね、やっちゃう人がいるんですね。なるほどな。反対側はさっき来るから一応名所案内あるや、撮っとこう。解説の声もちょっと聞こえるようになってきますね。この距離になってくるとPL さんやってるのかな、場内アナウンス。スタジアットやってるかもな。で、サーキットはそれですよね。言ってここから2キロありますからね、ちょっとありますよ。まあサーキット感はもうぐんぐん出てきますよね。その前の道からストーンとありますからね。で、青少年の森ね、これは青少年センター。この辺りはキャンプ場とか多目的施設で、ここにサッカー場があって、最近までカズカね、所属してた、鈴鹿ポイントゲッターズかが、この辺りのところでやってたりしますね。そう、 うちも何だったっけ、温泉入りに行ったことありますね。で、あとは、稲富神社か、ツツジの名所、4月上旬、もうちょうどこれの動画が上がる頃ちょうどいいんじゃないか。いや、これもっと後か。あそこのチェッカーってあれだね、よく見てみると黒もわざわざ塗り直してあるんだ。こういうところ掘ってたね。こっちも、あ、ここにあるんじゃん。反対車線を用意してくれてあるんだ。で、ちなみに今川原田から玉垣まで260円か乗ったんで、これでもう元を取ってるんですよね。この前鈴鹿の808円の往復やって、そこに260ついてますから、もう元は取れてますからね。1000円とかね、元が取りやすいのもいいですよね。そこも、あ、本当だ、白黒、黒のところも白線を単純に塗ってあるんじゃなくて、わざわざチェッカーのように塗り直してあるんだ。細けいところ掘ってるね。で、真下で、あ、ここちょっと狭くなってますからね。なるほど。はあ、2時間500円か。激安スクーター。5000円からあります。安っ安いな。この辺りも企画いいですもんね。白線も。ホワイトラインなんだね。さっき言ったこっちの方面ですね。そこの先からだったら見えるのかな。有効町6両編成まで対応してんだ。あ、でも使うことあるのか。F1 やるときは臨時列車走らせたりしますもんね。そこがちょうど、ターン1、ターン2のあたりかな。S 字に入ってく手前のところのスタンドあたりじゃないかな。言うてでかいですからね。鈴鹿サーキット 5.8 キロ。そうね、長いコースですからね。こっちはいわゆる東コース側ですね。西コースの方に行こうと思うとなかなか大変。私結構西コースの方は人が少ないんでね。のんびり見れるんで。あっち側が好きだったりしますけど。
言うて道中階段とかも多いですからね、なかなか大変ですけどね。車線が極端に細いんだな。そっか、あ、車で送迎車も多いのか。あ、そっか、電車がもうすぐ来るもんな。よし、まだ列車のかけないもんな。まあ、列車が来る前しばし待ってみましょう。この辺りも意外と伏線の動きがちゃんと受けてるんですね。普通だったらここで行き違い待機とかするんですね。まあ数分の差には続いてるけど、停止位置どこだ、ここら辺だと思うんだけどな。1両ならそこが停止位置のはずだね、多分。基本的に1両編成の2編成がずっといい行き違い行き違いを起こしてるんですかね。そういう、バッチリ。Thank you.